山いちごの中でももみじいちごっていうめちゃくちゃ甘いいちごです。甘い、自然界にあってはいけない甘さ。ただの野いちごなんですけど、コンビニのバニラアイスにこれのつけたら一気に高級バニラアイスに変わります。鈴なりです。しかもすごくいい状態。こんだけ剪定もしてないんですけど、たった数十分ぐらいで5キロ相当の梅が取れました。僕はアク抜きの作業を省くために青いやつじゃなくてちょっとこういう完熟になってる黄色い梅を選んで取ってます。梅酒にするんですけど、梅酒にする際に大事なのがこの梅のヘタを取る作業です。これがすごく苦味が出ますので、これは一個一個丁寧に取ってあげるのが大事です。まあどうせねやるんだったら美味しく食べたいので、こういうヘタとかは、丁寧に取り除きます。よし、この作業が一番多分地味で大事。最近家の裏に山鳥が巣を作ってるみたいで、こんな地高なところに住んでくれて嬉しいな。このホースの中からめっちゃでっかいムカデ出てきてこれどっか、あ、おった、でっけえ。昔噛まれてめちゃくちゃ痛かったことがあります。こいつ、よし、あ、無事着地できたようです。
ざっと洗い終わった梅を引き上げていきます。これが終わったら下処理完了です。綺麗ですね。これもしっかり水分を飛ばしてあげんと美味しい梅酒にならん。時間はかなりかかるし結構面倒な手間ですが、一個一個丁寧に拭いてあげます。梅酒を美味しく作る方法なんですけど、さっきのヘタ取りとかこういう拭き取りとか一個一個丁寧にすることが一番美味しくなると思っております。丁寧に。梅を全部洗い終えました。この容器は8リッターの容器です。梅2キロ、氷砂糖750グラム、黒糖250グラム、そこに、ブランデーですね、1800×2、これを入れていきます。この割合は結構さっぱりしてるような感じです。砂糖はちょっと少なめで、僕はちょっと甘ったるいのが苦手なので、去年ちょっと砂糖少なめで作ってみたらすごくさっぱりして飲みやすかったので、これでやっていきます。こんな感じで、あ、黒糖入れるの忘れてます。よーし、はーい、はい、これにブランデー入れていきましょう。ブランデーの匂いだけで美味しい。はい、一つできました。で、暗所に置いとくんですが、まあたまにこうやって転がしたりあげたりして、砂糖と梅をこうしっかり攪拌させてあげるような、まあ本当に2週間に1回とかでいいので攪拌させてあげてます。こっちが2リットルの容器になります。こっちは梅を 600g、 黒糖を 250g で、ブランデーは1リッターでやります。黒糖200。ブランデーを1リッターです。これで500。これこぼすな。
多くなったけど。いけるか。いける。あ。ちょっとブランデーでベタベタになりましたが、できました。今回2つつけました。まあ、梅酒はすごく簡単にできるし、砂糖の割合とか梅の割合とかをちょっとずつ変えていったりするとまた違うのが来年できてとても楽しいので、もしよかったら簡単にできます。